バーテンのバイトみたいな感じのことをやってたんですね。でその時に、今のラギーズプロモーションをやってるラギーさんっていう方がその海でビーチパーティーを開いてて、そのパーティーがダンスホールのパーティーだったんですよ。でサウンドシステムを海にまで持ってきて積み上げて爆音で MC がいてセレクターがいて、とんでもないワイブスで食らっちゃいまして、でこれは俺もやってみたいなってなったのが、パーティーで回したいって思ったきっかけはそこですよね。初めてだから、そのサウンドシステムカルチャーっていうのもそこで初めて見て、何これってなりました。その当時はダンスホールレゲエをかけるセレクター、ヒップホップをかける DJ、 ハウスをかける DJ だったり、割とイメージ的にはジャンルがしっかり分かれてたイメージだったんで、でじゃあセレクターになるにはどうすればいいんだろうみたいな、いろんな先輩たちの話を聞いて、じゃあクラブジャマイカで回せるようになれば、あのセレクターとしてキャリアスタートできるんじゃないかみたいな話をしていただいて、でクラブジャマイカっていうレゲエの老舗のクラブの門を叩いたという感じですね。クラブジャマイカでスタミナ X が月1で日曜日にスタミナサンデーっていうのを開催してて、そこでスタミナ X の先輩と知り合って、お前どこのサウンドが好きなんだみたいな話になって、マスターピースです、じゃあマスターピースと動けやみたいな。マスターピースに入ったきっかけっていうのは特になくて、ここだっていうタイミングが一個あるとすれば、毎週木曜日に六本木のアイベックスっていうところでワンラブサーズデーっていうダンスが始まったんですよ。マスターピースサウンド、DJ なる、MC ジロー、DJ キックスっていう並びでスタートしたんですよね、ワンラブサーズデーって。しばらくしてというか、もうすぐだったかな、マスターピースのマガジンがそのワンラブのフライを見て、なんでキックスはマスターピースと別クレジットになってるのみたいになって、その話になった時に、あ、俺マスターピースサウンドなんだっていう感じだったんですよ。今日からよろしくね、君は今日からマスターピース、そういう話はなかったですね。サウンドマンたちにも納得してもらえるような動きをしてないと、自分が何者なのかってわけわかんなくなっちゃうの嫌なんですよ。なんでまあヒップホップでいくらやってようが、いざそのハードコアなラガのところ行ってもちゃんとできる準備は、準備というかまあできる下地は必要というかキープしてないといけないなとは思ってます。まずあのジェットスター音源を使うんですけど、アイランドカフェっていう冠もつくんで、イメージとしてはそのレゲエが好きで聴きますっていう、こうアクティブなリスナーの人たちだけじゃない、そんなに普段レゲエ聴かないけどちょっとチルい感じが欲しいから手に取ってみようっていう時のチョイスに選ばれるような、まあ分かりやすくもありでもレゲエの良さが感じられるっていう選曲を意識しましたね。一個一個のつなぎ目だったり、どこまで聴かせてどこのリリックでつないでっていうのはミスが許されないというか、自主で作ってきたミックスものにはない、より大事に一曲一曲を
繋いでいったという感じですかね。ミクシリだとどっかちょっとストーリーがあった方が面白いとか、男と女が出会い別れ、未練タラタラ男のメッセージチューン、でも私はあなたを去っていきます的な女の子チューン、ストーリー仕立てにするようには意識してますね。やっぱり上質なカバーもの、カバーものってレゲエのすごい一つの、カルチャーだと思うんですけど、その中でも質がすごくいいなという、さすが老舗レーベル。ちょっと7インチ俺も何枚か持ってたんですけど、そことまさかコラボレーションできるとは。まあ、ちょうど今ね、コロナ禍ということで、なかなか今まで通りね、パーティーがしづらい状況ではあるんですけど、まあその中でも昼間だったり夜中のクラブじゃないところでも DJ って音楽表現できる、よりこのコロナ禍でいろんな可能性を見出せたと思うんで、まあ DJ としては今後も音楽を使って、パーティーを使って、ちょっとでも世の中を明るく元気にできたらなっていう気持ちはありますね。音楽を使って、そうですね。 And if you got it deep in your heart, deep down you know that it's true.